はい、どうも、ソシです。これは JLPT-N5 グラマーのビデオです。今日は形容詞、アジェクティブを勉強しましょう。まず、形容詞、アジェクティブには2つのグループがあります。イ・アジェクティブとナ・アジェクティブです。イ・アジェクティブはアジェクティブの終わり、エンディングがイです。例えば、大きい、小さい。な、アジェクティブは、名詞、ナウンの前に、なが必要です。例えば、ジャックさんは、元気な人です。ジャックさんは、元気な人です。それでは、アジェクティブのフォームチェックをしましょう。まずは、な、アジェクティブ。元気です。ネガティブは、元気じゃありません。パスト、元気でした。パストネガティブ、元気じゃありませんでした。もう一つ、親切です。ネガティブは、親切じゃありません。パスト、親切でした。パストネガティブ、親切じゃありませんでした。次に、イ、アジェクティブ。大きいです。このイ、アジェクティブのポイントは、イがなくなります。ネガティブ、大きくないです。パスト、大きかったです。パストネガティブ、大きくなかったです。いいですか？ポイントは、イがなくなります。もう一つ、小さいです。ネガティブ、小さくないです。パスト、小さかったです。パストネガティブ、小さくなかったです。イ、アジェクティブ、もう一つ行きましょう。いいです。ネガティブ、いくないです。パスト、いかったです。パストネガティブ、いくなかったです。じゃ、ありませんよ。皆さん、いいは、エクセプションです。気をつけてください。いいです。ネガティブは良くないです。パスト、良かったです。パストネガティブ、良くなかったです。皆さん、いいです。気をつけてください。問題。私の家は何なんないです。1、大きい。2、大きい。3、大きく。4、大きいじゃ。答えは3、大きく。私の家は大きくないです。昨日のテストどうでしたか？1、よくないでした。2、よくなかったです。3、よくないです。4、よくなかったでした。答えは2、よくなかったです。昨日のテストどうでしたか？よくなかったです。皆さんいいですか？どうでしたか？これはパストテンスの質問ですね。ですから答えは2番のよくなかったです。はい、以上です。それではまた次回お会いいたしましょう。さよなら。